皆さんこんにちは。こんにちは。旅中牧師のしりけカフェのコーナーです。今日もえぐみ牧師、そしてお相手は厚見すみ子でお送りします。よろしくお願いいたします。牧師、はい、なんか沖縄に、ね、今年も行ってらしたってちょっとお話伺ったんですが、はい、毎年この時期に、アシュラムセンターから平和巡礼の旅ということで、沖縄に行っているんです。はい、巡礼の旅、はい、いつそれは行かれたんですか。6月の21日から24日までの、3泊4日なんですけれども、その間に、ちょうど6月の23日が、沖縄の慰霊の日といいまして、その日を間に挟んで私たちも巡礼慰霊の旅を続けてます。6月23日が、沖縄、慰霊の日ですか。その時に沖縄県が、全戦没者、追悼式というのを毎年、沖縄は全戦没者追悼式、平和の礎っていうところがあるんですけども、そのところで開催されるんです。まあそれに出席しているわけじゃないんですけれども、その頃のことを思って、私たちも沖縄に行っています。そうですね、ちょうど去年も、今頃行ってらしたっていうのでね、この子番組でちょっとお話ししましたよね。去年はね、一人の小学生の詩をね、厚見さんに朗読していただいて、朗読な素敵なね、よかったです。詩を朗読させていただきました、今年はね、やっぱりその全戦没者追悼会の時に、沖縄県の知事である玉城デニー知事が、ご挨拶された、文章が非常に心に染みたものですから、その中からちょっと、少し紹介してもらいたいなと思って、お願いいたします。玉城知事、実は奥様が伊江島の出身なんです。沖縄の、私がずっと住んでた島なんですけれども、そうですね、去年の時もね、お若い頃そちらに、布教に行かれたっていうふうに、お伺いしましたが、でその玉城知事が、戦没者の慰霊の日の、挨拶の文章を、内縄口っていう沖縄のこの言葉と、それから英語と日本語と3つの言語を使ってお話になったんです。玉城知事が、内縄口っていうのが沖縄の言葉ですね。で、あと日本語と英語とを混ぜてね、ご挨拶なさる。それも非常に珍しかったんですけれども、その中で、インドの独立の父、ガンジーの言葉を引用されたんです。マハトマガンジーですよね。どんな言葉を言われたんですか。平和への道はないって言うんですよ。平和への道はない。平和こそが道であるっていう、なかなかというか、そうですよね、すごい重みのある言葉ですよね。本当に重みがある言葉だなと思って、でもそれっていうのが、この沖縄の、知事の口から出てきたことに、非常にこう驚きと同時に意味が深いなと思いまして、今日はそれをね、実はその伊江島っていう、玉城知事のお母さんが出身の島があるんですけども、そこに沖縄のガンジーって言われる方がいらっしゃったんです。伊江島に、沖縄のガンジーっていう方、と称される方なんですけど、アハゴン将校さんっていう、去年もちょっとお名前が出ましたよね、アハゴン将校さんという、沖縄のガンジーって言われてる方ですね。じゃあこの方は、牧師はお会いしたことあるんですか。実は僕が、その40数年前に沖縄に行って、その伊江島っていうところに住むきっかけになったのは、この方にお会いするためであったんです。そうなんですか、なんか人との出会いってすごいですよ ね。そんなにね、素晴らしい方との出会いがあったんですね。でだからそれから20年間、その沖縄にいまして、
そしてその方の残したいろんなこの戦争の遺品、それから戦後のあの島がこうアメリカ軍に占領されていく中で、その反対をね、あのまさにガンジーのように無敵非暴力でされたんですけれども、その時に集めた資料がたくさんありまして、その資料館を財団法人にしていく、まあ、手続きといいますか、その時に、あの少し働かせていただいたんです。そうなんですね、はい、じゃあ伊江島に、若い頃から20年くらい住んでいらしたと、いうことですね、で、あのそのアハゴン将校さんという、まあ、沖縄のガンジーと言われていて、その沖縄をアメリカ その土地からこうなんでしょう、日本へとこう、そうですね、そういう日本へとこうつないでいった方、なんかすごい方とご一緒にいらっしゃるんですね。そうなんですよね。なんか、まあ、キリスト教の信仰も持っておられたんですけれども、まあ、いわゆるこのすごい狭い意味でのキリスト教というよりは、もう本当に広い諸宗の信仰っていうことを大事にされる方で、その信仰の宗教の持っている真理を大事にしなさいっていうふうにいらっしゃいました。真理をね、なんかそれってアシュラムとつながるところがありませんか。そうですね、まあ、いやそういうふうに言っていただくと嬉しいんですけども、なんか今お話聞いて、なんかね、あのアシュラムの運動とすごくこう共通点があるなってすごく感じたんですが、実はね、その私たちのこのアシュラムを最初にやったのが、アメリカのスタンレー・ジョーンズ先生っていう、あのメソジスト派の、宣教師の方だったんですけれども、彼はインドの宣教師に行かれるんですが、そこでまさにマハトマ・ガンジーと出会うんですよね、またこれが人との出会いってことですね。そして、自分たち西洋のキリスト教が、忘れていること、そして見ていなかったことを、そのガンジーがやっていると、それがこのアシュラム、で、ガンジーの場合はヒンズー教のアシュラムだったんですけれども、キリスト教のアシュラムが必要だ、それは行動するときに、必ずガンジーたちが静かに祈る時間を、祈る時を待って、共同でそれをやる場所がこうありましてね、そういうところが、キリスト教にも必要だということで、まあ、始めたんです。その根本が、サティアグラハって言いまして、サティアグラハですか、そのことが、実はスタンレー先生だけではなく、マルチン・ルーサー・キングや、まさにこのハゴンさんたちにもつながっている、つながっていく。マルチン・ルーサー・キングは、もちろんね、皆さんも、あの名前はね、あのご存知の方多いと思いますけれども、キング牧師ですよね。キング牧師です、あのね、やはりキリスト教の方で非常に有名な方ですよね、あの黒人の、奴隷解放に、奴隷解放は、まあ、リンカーンですけど、その後の、公民権運動というのを中心になった方です。どんな感じでじゃあそれがつながっていくんですか。です、実は、ガンジーが、亡くなった年に暗殺されたんですけれども、その年にスタンレー・ジョーンズが、マハトマ・ガンジーという本を書くんです。もちろん英語でですけれども、その本をキング牧師が手にするんですよ。それまで彼はキングは、ガンジーのこと知ってはいたけども、それほど深くは知らなかったんですよ。ところがそのスタンレー・ジョーンズの書いたガンジーの伝記を読んで、彼は驚くわけですよね、そして自分たちはこれをやらないといけないというふうに心の中に決めるんです。それが、実はルーサー・キングの図書館というのがあるんですけれども、
そこにその時の読んだ彼が読んだ、はい、まさにその本が所蔵されてるんですけれども、うん、そうなんですか、はい、その本の扉のところに、はい、キング牧師が自筆で、はい、This is it まさにこれだっていうふうに書いて、はい、サインが残ってるのが飾られてる自筆のサインで、はい、This is it ですか、はいはい、まさにこれだっていう、はいはい、でその時に彼がこういうふうに言うんです、はい、キリスト教の愛の教えは、はい、ガンジー的な非暴力の手段を通じて働けば、はい、圧迫されている民衆が自由のために戦う時、うん、一番強力な武器の一つになることが初めて分かったっていうふうに彼は後に書くんですよね。だからマルチン・ルーサー・キングのあの非暴力の、はい、そしてあの激しい爆弾を投げられたり、はい、子供がこの迫害されたりしている中でも、はい、決して敵を憎まずに、うん、あの真理をこう訴え続けてきた姿っていうのは、うん、あのガンジーがインドで、はい、あの大英帝国と戦う時に、はい、本当に愛の力で、はい、あの巨大な大英帝国と戦っていったこと、うん そ, ね、そしてアーゴン将校さんたちが農民でありながら、うん、その当時の占領者であったアメリ カ,、はい、メリカ自分たちの土地を返してほしいという時に、はい、ね、うん、決して大きな声を出したり、うん、肩から手を上に上げないという約束とかをするんですよね。暴力と非暴力の証のために自分たちは手を上か、はいはい、肩より上には上げませんということを約束したりするんですけれども、うんうん、なるほど、まあ、そういうものと本当にこう、はい、通底しているものがあるなと思います、はい、そうですね。何かね、年代は違っても人の心っていうか、うん、そういうこう繋いでいかなければならないものがメイン面とあって、 そうですよね、それぞれの時代に、はい、まあ、今もねちょっと戦争を、ね、そうですよね、行っているところもありますけれども、うんうん、なんかその人の心っていうのはそういうものをつないでいって、うん、やっぱり暴力じゃなくて愛の力っていうか、まあ、言葉もそうですけれども、うん、そういうものでやはり解決していかなきゃならないっていうのはすごくやっぱり感じますよね。昨日ちょうど、はい、今のね家康さんの、はい、家康さんって言って家康公の、はい、あのテレビでね、はい、ちょうど築山殿が、あ、はい、まあ、史実かどうかわからないですけれども、彼女がこう目指そうとしていたことっていうのは、はい、まさにそういうことではないかなと思うんですよ。うん、そうですね。で残念ながらね、はい、それはこう本当にまた暴力によって打ち消されてしまったように見えるけども、うんうん、結局あの後家康公が江戸時代をこう築いていって、うん、300年にわたる平和な時代を築いてきたっていうのは、うん、なんかね、あの瀬名さんが言った言葉の中にこうあるような気がしましてね、本当にこう大事なことは、うんうん、まあ、僕はそういう時代であってほしいなというふうに思ってますし、うん、私自身はそれを選び取っていく方になりたいなと思っていますね。うん、そうですね。決してその力でいろいろなものが、うん、抑えられるではなくて、武器を持たなくても心を交わしながら、うん、やはり人間、うん、いい方向にね進んでいければいいなって、ね、なんか今日お話をしながらね、はい、すごく思いました。昨日の言葉で言うならば、はい、奪い合うよりも与え合う、はい、そういう国になってほしいというのは、なんかこう今の時代に非常にこう示唆されるような言葉だったなと思いました。はい、そうですね。それはきっと出会いの中でね、そうですね、今言ったアーゴンさんやマルチン・ルーサー・キングやガンジーと通底する、つながっていくものではないかなという、人と人とのつながりが、はい、そうやって時代を超えていろいろなものを作っていくっていうふうに感じます。はいはい、今日はありがとうございました。